ファイト。モーニング娘。16の石田あゆみです。椿ファクトリーの谷本あゆみです。せーの、ハロステスタート。
ハロステ始まりました。まずは改めて自己紹介をさせていただきます。私モーニング娘。ワンシックスの石田あゆみは、最近料理をするときに何でも魚焼きグリルで調理するっていうのにハマってるんですよ。そう、魚焼きグリルっていうのはですね、すごく万能でして、はい、使ったことある？魚を焼くときにしか使ったことないんです、うんうん、そうですよね、まあ、魚焼きグリルっていう名前してるんだけど、はい、お肉も全然焼けるし。焼けるんですか？そう、私が最近やったのでおすすめなのは、はい、魚焼きグリルで枝豆を焼くんです。枝豆ですか？そう、枝豆って普通茹でるじゃない、はいはい、でもあれを焼いて食べると美味しいっていうのを聞いて、はい、フライパンで焼いてもいいんだけど、それよりも魚焼きグリルにアルミホイル敷いて枝豆乗せて焼くの、はい、そしたら勝手にこんがりと香ばしい枝豆が出来上がってくれるの。ぜひやってみてください。はい、やってみます美味しいのおすすめです。はい、そんな私石田あゆみとお願いします。はい、椿ファクトリーの谷本亜美です。最近私が気になっていることは、はい、果たして日焼けしない人はいるのかっていうことが気になっています。おやっぱり、うん、夏って絶対日焼けしちゃうじゃないですか。そうだね、日焼け止め塗っても、うんうん、で私の場合は日焼け止め塗ってもちょっと結構黒くなっちゃうので、うん、どうしたらいいんでしょうね。日焼けはね、でも日焼けがさ肌に出ない人はもちろんいるんじゃない、はい、例えばモーニング娘。ワンシックスの尾形春菜ちゃんとかはめちゃくちゃ白いけど、体質の問題？体質ですか、やっぱり。あとね、はい、トマトを食べるといいって。トマトですか？トマトは食べる日焼け止めって言われてるって聞きました。じゃあいっぱい食べよう。はい、食べます。食べましょう。はい、さて前回ハロステでこう似顔絵、次の MC はこの人たちですっていう似顔絵が出たと思うんだけど、はい、見た？見ました。どうだった？自分似てたりとかした？はい、りかこちゃんが書いてくれてて、うんうん、そのなんか 横とかにミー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 っていっぱい書かれてて、ね、はい、よく私は普段は自分のことをミーって呼んでるので、うん、ミー、それはアイマイミーマイのミー、はい、ミーって呼んでるので、ミー多分分かったんじゃないかなと思いました。なるほどね。私のことを書いてくれたのかな、はい、宮本かりんちゃんも似顔絵描いてたんですけど、あれどう見てもショートカットの女の子って、はい、なんか刃があってみたいな、完全に工藤遥香ちゃんだったと思うんですよ、はい、あれはですね、伝達ミスがあったらしく宮本かりんちゃんは工藤遥香ちゃんって聞かされて工藤の絵を描いたらしいんですよ。でも、はい、まあ今回はこう私が MC ということで、ちょっとそれは残念だなと思って、実はかりんちゃんに私の絵も描いてもらいました。それがこちらです。じゃじゃん。その笑いはなんだ？なんか前回ってそんなに変わってないかなとちょっと思いました。そうですね、まあまあ、どうなんでしょうね、似てる似てないはちょっとあんまま触れないでおいて、はい、前回そうクドゥを書いた時にここになんかラブラブって書いてたんですよ、はい、私にはラブラブとはちょっと書けなかったのかな。そうよね、私の要素としてこうダンスって書いてくれたのは嬉しいなと思います。はい、いろいろありますね、はい、大人の事情がね。はい、失礼しました。さあ今回はこの2人でやっていくんですけども、最近のモーニング娘。ワンシックスとしては8月12日、13日、14日にナルチカライブを行います。ナルチカはライブハウスでライブを行うというイベントなんですけども、モーニング娘。ワンシックスは今メンバーが11人いるので、11人で限られたスペースでこうライブのパフォーマンスをするっていうのはこう結構スペース的に厳しいものがあって、そこはこうモーニング娘。ワンシックスのこう対応力の見せ所といいますか、そういう限られたスペースでもこれだけのフォーメーションダンスを見せれるんだよっていうのをぜひお見せしたいと思いますので、山口県、香川県、愛媛県でのナルチカライブ頑張りたいと思います。最近の椿ファクトリーはどうですか？はい、最近の椿ファクトリーは8月6日に発売されました DVD シングル独り占め私がおばさんになっても引っさげて夏のイベントに参加しています。はい、今回はこの2人でお送りします。すごく好き。
冒頭では8月3日に音玉 C スタジオで行われたキュートキューティーライブ2016サマーサマーウィンドウイン音玉から忘れたくない夏をご覧いただきました、うん、楽しそうでしたね、はい、楽しそうでした。可愛かったですね、はい、どうですか見てて。なんかすごくこう、うん、汗かいてて、うんうんうん、しかもあとなんだろう夏らしくオフショルの衣装とか着ててすごく可愛かったなと思いました、はい、こう汗がこう首筋とかもそうなんですけど、はい、矢島さんがこう多分腕とかにも描いてるのかなって思って腕とかがなんかキラキラしてていやそれすらも美しかったんですけど、はい、なんかこうキュートさんがバキバキ踊ってる姿とかももちろんかっこいいんですけどこうなんかメンバー同士が、はいなんかこうじゃれあったりしてるっていうんですか、うん、そういうのも見てて幸せな気持ちになるななんて思いました。夏といえばみたいな感じで、はい、本当に恒例のライブとなった音玉ですけども、はい、やってみたいとかある？あーはいやってみたいんですけど、うん、暑さにすごく弱くて。あーそうなんだ。ですけどはいやってみたいです。で出れる機会があるんだったら出てみたいです。そう、ねはい、なかなかこう海のそばのステージ、はいはいできる機会がないから私もやりたいなとか思ったりするんですけど、はい、以前、はい、里海ユニットっていうのにこう参加させてもらった時に海のそばでイベントやらせてもらったことはあるんですけどこうねモーニング娘。16で多分その暑いところでライブをやるよってなったらリーダーの福村さんとか工藤遥ちゃんとかがものすごく汗をかいちゃって踊ってる時にね飛んでくるんですよ汗が。そういうメンバーいる？椿ファクトリー。汗一番かくのは、うん、岸本夢乃ちゃんかなと思うんですけど、うん、よくもうすっごい汗かいてます。こうさ踊ってる時にこう飛んできて、はい、うわみたいになったことない？あでもまだ飛んできたことはないそうかそうだから多分きっと音玉ライブとかやったらそういう貴重な体験も、はいできるんじゃないでしょうかねいつかやってみたいなと思います。ありがとう。こぶしファクトリーです。7月27日に東京ドームシティラクーアガーデンステージで行われた発売記念イベントからバッチコイ青春をご覧いただきます。どうぞ。
売記念イベントを終了しました。今までもリリースイベント全国各地で回らせていただいてたんですけど、はい、今までの中で一番って言っていいぐらいたくさんの方が来てくださって、ね、一緒に盛り上がってすっごく楽しかったです。はい、そしてね、あのココシファクトリーを見に東京ドームシーンに来ていない方も、うん、普通にねここに遊びに来てる方とかも、うん、わざわざ足を止めて見てくださったり、ね、そのアトラクションに乗りながらこう見てくださったり、ね、楽しかったなって思います。あとね、あの野外ステージだったので、ココシファクトリーすごい野外ステージ大好きで、夜はライトアップしてきれいだった。皆さんも元気いっぱいでとても楽しかったです。そしてココシファクトリーはこれからもイベントだったりとか、あとハロープロジェクトのコンサートも今回らさせていただいてるので、はい、いろんなところでライブに出演させていただきますので、ぜひお時間ありましたら遊びに来てください。そして CD もいっぱい聴いてください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。それでは以上、ココシファクトリーでした。最後のみんな喋ってるやつがすごい自由じゃなかった？自由でした ね楽しそうでした。どうでしたか見てて？コブシファクトリーを見てると、うん、いつもなんかこう楽しい気持ちになるんですけど、うん、あとその衣装とその振りがこう、はいはいはい、マッチしていてすごくいいなと思いました。音がいいよね、はい、カキンって気持ちよさそうだなって思いました、はい、あのこうやってお尻振る振り付けが途中途中入ってくるじゃないですか。あれをこうリハーサルで見た時にね、はい、藤井莉央ちゃんのお尻の振りがすごいすごい良かったんですよ。わ、はい、かります。わかる、わかる。構えもいい感じでこういう感じで、すごい振ってたんですよ、はい、お尻を。なんかそれがいいなって思いました。ぜひ注目してください。すごい幸せ。カントリーガールズです。7月30日にニトリ文化ホールで行われた夏のハロープロジェクトのコンサートから、リズムが呼んでいるぞをご覧いただきます。どうぞ。準備はいいですか？イエーイ！私たちの後についていきます。
今 VTR 見ながら谷本ちゃん、はい、手拍子のやつやってましたけど、うん、できた？ですね、最初の2つは、うん、そうやっとこうステージ裏とかでやっててできるようになったんですけど、うん、あったんですけど、やっぱり3個目がやっぱりなんかこうできないです。パパパパン、せーの、せーね、パパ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 パ、はい。これ何？できません。とにかくね、難しいですよね。その後の大関ちゃんのもっとできるはずっていうやつがなんかちょっとぐさっとくるでしょ。はい、ぐさっときました、はい、どうでしたか、パフォーマンス見てて。パフォーマンス見てて、うん、三三になって向かい合ってこう歌ってるところがあったんですけど、うん、そこがすごく楽しい雰囲気でいいなって思いました、ね、2番のその部分で、はいはい、船木ちゃんが君らしくないって時に小指でこうやるんですよ、はい、そう、そこがなんか、あ、桃地先輩の教育が素晴らしく生きてるんだなみたいな、はい、こういうライブ映像だからこそ見つけられる、そういうところを見つけるのも楽しいなって思いました。あと、ラップみたいな感じでさ、ちーちゃんにさ、はい、こう恥ずかしいもんってやるところもね、たまらなく可愛いですよね。可愛かったですね。ああいうセリフとかは今までやったことある？ないです。やってみたい？やってみたいです。いまいちかな。でも言えるかこう心配ですね。どういうこと？曲中に、はい、うん、曲中にちゃんと言えるかっていうのが心配です。あ、その時間内にセリフ言えるかなって、はいはいはい、その段階ね、はい、いつかやってみようね、はい、続いてはこちらのコーナーです。さあ始まりました、カントリーガールズの歴史のお時間。司会進行を務めます、嗣永桃子です。よろしくお願いします。そして一緒にお勉強するのはこちらのメンバーです。よろしくお願いします。さあ、このコーナー今回が最終回ということで、ね、本当に悲しいんですか？顔がにやけてる人もいますよ。一問一問しっかりと噛み締めて、はい、頑張ってください。はい、はい、室町幕府の第8代将軍足利義政によって京都東山に建てられた正式な名前を自称寺というお寺は何？え、三択じゃないんですかこれ。1、やったー、清水寺。2、銀閣寺。3、龍安寺。それでは回答オープン。はい、じゃん。ほう、あ、ダメだ。正解はこちら。イエーイ。いわゆる銀閣と呼ばれる建物は、自称寺の中にある二層の観音殿のことです。建てられた当初は金箔が貼られた金閣寺のように銀箔を貼る計画があったとも言われています。諸説はありますが、財政難ちょっと、はい、これなどの理由で、まあ、銀箔は貼られなくなったということですね。書き問題、はいはい、問題はこちら。江戸時代の江戸の町の様子から生まれた言葉、ほにゃららと喧嘩は江戸の花。さあ、ほにゃららに入る言葉は何ですか？江戸時代の人になりきってさ、考えてごらんよ。まいちゃん、はい、オープン。じゃーん、笑点。りさちゃんは？はい、江戸切子っていうなんかガラス細工みたいなので遊んだことがあったんですよ。ほうほうほう。それの中にお花みたいな形を描いたんですね、うんうん、それかなって思ったんです。ブスブちゃんは？はい、愛です。愛と喧嘩シーン、はい、あとこれは愛と喧嘩は江戸の花、はい、語呂がいいね、喧嘩の大義語、大義語みたいな、言いたいだけですよ、大義語を言いたいだけです。習ったのかな、習ったのかな、多分ね、はい、さきさきちゃんは金です。せめて王をつけてほしかった。
でも、ね、おがついちゃうとちょっと語呂が合わないので。そっか、はい、すいません。さあ、ヤナミンは。はい、火事と喧嘩は江戸の花。家が木で作られてたからよく燃えるみたいな。で、なんかバシャバシャバシャって列になって水かけたりとかしてそうなイメージがあるのでこれにしました。正解はこちら。おめでとう。すごい、一人勝ちです。やった。江戸の町は木造の家屋が密集していたため火事が頻繁に起きました。火消しによる消火活動は火が燃え移る前に、風下の家を壊して炎症を防ぐ、破壊消火という方法なので、当時火消しは大工さんなので構成されていたそうです。なるほど。歴史用語の読み方の問題。はい、みんな問題はこちらです。読んで。ちょっと待って、ちょっと待って、待って、落ち着いていいよ。一斉にオープン。じゃーん。おっ、おっ、すごいよ。さあ、もう勝ち誇ったような顔を3人はしてますけどまだ分かんないですからね。さあ、正解はこちら。イエーイ。十二人絵は平安時代に貴族の女性が儀式の時などに着たお洋服、装束です。12は12枚というよりは12分というように、その十分たくさんっていう意味があって、何枚もの着物を重ね着したその重さは10キロ、20キロ。すごい重いね。すごい。問題こちら。次のうちシェイクスピアの作品にちなんで名付けられたゲームはどれ。シェイクスピアってどれってことは3択です。1アセロ、2チェス、3ドミノ。ちょっと待って、どれもありそう。それでは回答オープン。じゃん。オセロ、オセロ、チェス、チェス、オセロ。ちょっとどうしようどうした、つさきちゃんヘラヘラして。絶対オセロだ。まえちゃん信じないよ、まえちゃんも。まえちゃん私より正解率低いなと思ったから、ちょっともう。そっか、ごめんね。ごめん、そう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 。はいはい、イチャつかないでください。それでは正解こちら。やったー、オセロです。戯曲オセロは将軍オセロとその妻を中心にして敵味方が目まぐるしく寝返るというストーリーで、それがまるでこう形勢が次々変わるオセロのゲームの展開のようだということで名付けられました。それでは現在の得点発表したいと思います。船木さん10点。はい、柳川さん16点。おお、尾関さん、はい、9点森戸さん13点。あー、3回。山木さん、はい、16点。ヤナミンとリサちゃんが今同点になっています。ここでスペシャルタイム。最終問題は得点3点差し上げます。じゃあつまり同点になれるかもしれません。二人も気を落とさず最後まで積極的に参加してください。それでは最終問題こちらです。江戸時代東海道53次の旅でスタートの江戸、日本橋からゴールの京都、三条大橋までは徒歩で何日かかるのが一般的だったか。最終問題3択です。いや難しいね、最後だから。1、6日から7日程度。2、13日から15日程度。3、25日から30日程度。お書きください。いや、これはもう迷わずパパッと書いちゃうしかない。書いた。え、ちょっと、待ってください。タメ口か。待ってください。待ってください。はい、いいですね。書き直すのが今です。いや、大丈夫、娘ちゃん大丈夫。そんなあーみたいな大丈夫だよ。全然ごめん、必要ないから大丈夫だよ。気持ちは大事、気持ちは大事。それでは、はい、オープン。じゃーん。あ、見えない見えない。3、2、3、2、2、2。正解はこちら。やったー。つまりヤナミンとリサちゃん今
競っております。イエーイ。一般的には徒歩で13日から15日前後の旅だったようです。全部の距離が約492キロなので15日かかったとすると1日平均約33キロ歩いたことになります。ちなみに東海道中膝栗毛のヤジさん北さんもやはり13日から15日ほどで京都に着いたようです。ということで2人によるもう一問クイズを行いたいと思います。さあこのコーナー始まって以来初の延長戦です。さあ最終問題は2人だけ挑戦してもらいます。アナグラムっていうものをやるのね。今からねある言葉が出てくるの、はい、でその言葉をこう並び替えるとある楽しいやつだ、その楽しいやつだ、その名前になるわけよ。で簡単に言うと例えば長靴って出たとするじゃん。これ並び替えるとつぐながになるのね。あーすごい。だからここに長靴って出るから、手ももう上げなくていい。分かったらつぐなが先に答えを言った方が勝ち。はいはい。オッケー。はい。うわ。問題出しますよ。問題はこちらです。さあこれ間違えても下がれ。ね、ちょっとね、すごいね、同じタイミングって。すごい緊迫した空気でしたけれども、カントリーガールズ歴史のお時間、柳川七海さん優勝おめでとうございます。柳海にはですね、いつか行われるライブツアーで、はい、柳海のソロコーナーを設けたいと思いますので、はい、ぜひぜひ、柳海も楽しみにしていてほしいし、はい、ご覧の方もね、ヤナミンの一人コーナーソロコーナーぜひぜひ楽しんでいただきたいなというふうに思います。ということでまたいつかお会いしましょう。バイバーイ。バイバーイ。私たちも実際にこの問題挑戦してみましたけど、はい、歴史はダメですね、うん、はい、過去を振り返らないタイプなので歴史はちょっと置いときます。さすがすぎる。ほらだって延長戦の問題でさ、はい、こう出てきた文字に向かって、はい、なんて言った？雪なら無駄さって言いました。そのまんま読んだから、ね、自分ではこう並び替えたつもりで言ったんですけど、後で読み返してみると、うん、ただ雪なら無駄さって書いてただけだった。あ、並び替えたつもりではいたんだ、はいはい、あすごいね。びっくりした。面白かったです。そういう珍回答もありつつね、はい、楽しいですね、はい、このコーナー、はい、このコーナーでは今後他のグループも様々な企画に挑戦します。いい天気だね。椿ファクトリーです。8月6日に発売されました私たち椿ファクトリーの DVD シングルに収録されています。独り占めのボーカルレッスンの映像をご覧いただきます。どうぞ。独り占めはしちゃダメだと表情ついてきたなって人と、まあ、相変わらずあんまこの間と変わらんなっていう人と、
まあ、ちょっと試しに歌ってるんだなっていう人といろいろいるんだけど、私は、うん、一番はもう彼だぞっていう感じで、うん、吹っ切れてる感じだと思ったので、うん、結構もうちょっと笑いました。私はその方がいいね。独り占めをしちゃダメだと、うん、周囲からなんか熱いっていうか、うん、ちょっと怖い視線とかを感じてたので、うんうん、ちょっと切ないっていうか、うん、ちょっと辛い、ちょっと辛いような表情してたんですけど、うん、サビとかは、うん、みんなには悪いけど、うん、彼のことは渡さないなっていう、もう強いっていうか覚悟を決めている、うんうん、あの言葉でもあるので、うん、ちょっと強い感じでは、そうだね、そこ、うん、を2つ考えて、そうだね、うん、どっちかっていうとそれがいいな、はい、そうだね。あみちゃんもうちょっと考えてきてもらおうかな、はい、人間の表情もうちょっと考えてきてもらおうかな、はい、リッサはどうかな。あの曲調はちょっと暗めなんですけど、うん、そういうあの歌詞の意味的には全然暗いことは言ってないので、うん、結構自信のある感じの表情した方がいいかなと思います。そうだね、その方がいいわ。リコちゃんはどうかな。私はなんかこの主人公がちょっと気が強い感じのものかなって思ったので、うんうん、ちょっと笑顔というか、なんかあんまり、うん、ニカっていう笑顔じゃなくて、うんうん、歯を見せない、うん、歯を見せないあの短調の曲なんだけど、あの曲のさ、あの暗い感じに引きずられちゃうと、こういう曲ってあのうざったい女になってしまうので、それは要注意なんですよね、はいはい、もちろん声でも上げなきゃいけないけど、大事なのはそのなんつうか感情的なこととか、それぞれのキャラを出してきてほしいし、そこを突破してくれないとダメだと思うんだよね、きっと。だから言われた通り、ここを短くしました、この長さで歌いました、ユニゾン揃えました、だとちょっと足りなくって、それぞれ あの発想の突破力のある発想を出してきてほしいのよね、はい、うん、よし、じゃあ2回目いくよ。みんなには悪いけど、模索してる人うん、模索してる人、うん、うん、模索してる人は模索し続けよう、はい、ね、楽しんで歌ってる人はそれがさらに楽しくなるようにしていこう、はい、模索は悪いことじゃないからね、全然、はい、うん、今この時期にみんなは若いからやればやっただけ自分に返ってくるよね。ただその努力とかやったことっていうのがすぐじゃあはいって言って返ってくるかって言ったら、それはね残念ながら確定できない、ものすごく先で返ってくるかもしれないんだけども、でも意識して積み重ねてやってったことっていうのは必ず自分の力になるから、知らないところでね、それはもう絶対積み重ねてほしい、はい、この曲はすごくなんか表情がとっても難しくって、なんか自分でもまだ
なんかどういう表情をしたらいいのか分かんなくて、ちゃんとこの曲の主人公に、主人公の女の子になりきれるように頑張って歌っていきたいと思います。本当にこの曲は表情とかダンスとか歌とか全部大事なんですけど、あのビジョンとか映った時に本当に顔って大事だと思うので、そのなんか本当にもっと危機感を持って頑張りたいと思います。今日のレッスンは私は特に表情が課題だなと思ったレッスンだったんですけど、もっとあの自分でレッスンの前にあの歌詞の意味とかいろいろ考えてきたことをもっとレッスンでちゃんと発揮できるようにこれからしていきたいなって思いました。その自分が歌うパートのところになるとやっぱり表情とかがその歌に真剣になってしまって表情がなくなってしまうので、そこはもっとこう研究してできるようにしていきたいなと思いました。私は感情を込めてこう歌おうとすると結構それだけにとらわれてしまって、あのリズムをこう意識したり音程意識したりとかができなくなってしまうので、もっとちゃんとそのいろいろなことを一つ一回でできるようにしたいなって思いました。結構自分で頭で思っててもそれを表に出すのって難しいなって思ったんですけど、初めて曲を聴いた時にめっちゃ素敵な曲やなって思ったので、それを私たちがその見ていただく方に素敵やなって思ってもらうためにもっと6人でなんか研究していきたいなって思いました。この曲は今行っている夏のハロープロジェクトのコンサートでも実際に歌っている曲ですけど、はい、このレッスンから何か変わったなとかありますか？はい、あのレッスン終わった後に、うん、その表情がダメって言われてたので、うん、その6人で話し合って、うん、こうどういう表情をしたらいいのかとか、歌詞の意味とかこうみんなで話し合って、うん、そして今のそのハロー夏のハロープロジェクトのコンサートで、うん、みんな一人ずつこう表情をいろいろ変えてやってみてるので、うん、そこも注目して見ていただきたいなと思います。あの実際にコンサートこう袖から見てて、はい、こう本当にみんなが表情を意識してるんだろうなっていうのが伝わってくるんですよ。はいはい、そうだから見ててもなんか毎回こう変化をつけてる子だったりとか、あ、今日はこういう表情したんだなとか、そういう変化にも気づけるのが見てる側としてもすごく楽しかったりします。はい、うん、ありがとうございます。いい、すごく好き。私のナンバーワン。イエーイ。このコーナーでは私たち MC の何でもナンバーワンをご紹介していきたいと思います。私たちの思うナンバーワンですので、実際にねそうではない可能性もあるんですけども、はいはい、そういう細かいことは気にせずに発表していきたいと思います、はい、ではまず私のナンバーワンから、はい、私石田ゆみはモーニング娘。16の中で一番主婦力が高いです。お、はい、主婦力あのよく女子力って聞くんですけど、そうよね、うん、女子力とは何か違うんですか？その女子力っていうと、はい、おしゃれとか、はい、こう最新の情報に詳しいとか、はい、結構そういう素敵な感じじゃない、はい、でも主婦力は逆にその女子力よりもさらに先を行ってるっていうかね、はい、こう早いうちからなんか料理に挑戦してみたりとか、はい、スーパーに行くのも好きなんですよ。お仕事帰りの夕方の時間とかにスーパーに行くと、はい、こう商品にこう半額シールが貼ってあったりするんです、はい、そういうのを見つけるのが楽しいのね、はい、なんかご飯食べなさいよとかそういうこともね、はい、なんか言っちゃうの。あ、そうなんです。そうだからそういうところでも自分主婦力が高いのかなって思いました、はいはい、以上です。ではお願いします。はい、次は私のナンバーワンです。はい、はい、私谷本亜美は椿ファクトリーの中で一番暑さに弱いです。ああ、はい、最初の方でも言ってたね、暑いの苦手って、はい、そうなんですよ。あの北海道出身なので、うん、やっぱりこっちの東京とかに、ね、うん、最近来ることが多くて、でもやっぱり東京ってすっごい暑いじゃないですか。暑いですね。なのでなるべくこう日陰歩いたりこう涼しいところにいたりっていうのをしています、うん、その暑さに弱いのは、はい、なんでこう苦手ってこと？暑いと
フラフラってなっちゃうのかな。なんか何もしてなくてももうすっごい汗が出てきちゃったりするんですよ、もう暑いと汗かきなのかな。ただ、うん、寒さにも弱くて頑張ってね、夏を乗り越えましょう。はい、はい、おかえり。エンディングです。今回2人で MC やらせていただきましたけども、はい、あの谷本ちゃんとは、はい、椿ファクトリーの中でも一番こう接点がなかったっていうか、喋、はい、ったことなかったもんね、はい、そんなにね、はい、だからちょっと今日不安だったんですけどね、どんな風になるのかなって、はい、すごい楽しかったです私楽しかったですか、うん、あ、よかったです、よかった、はい、そう、なんかいちいちこうリアクションなんか反応してくれるのが可愛くて面白かったです。どうでしたか。最初、あ、うん、大丈夫かなと思ったんですよ、うん、あのお話ししたことがなくて。そうだよね、はい、緊張してたんですけど、うん、こうやって一緒にやってみるとすごくなんか楽しくできたんじゃないかなと思います。やったです、はい、さあ二人でね、はい、まあ、なかなかない組み合わせで MC ができるっていうのがなんかこうハロステの楽しみでもあるんですけど、はい、次こんな人と MC してみたいなってありますか。はい、ジュースジュースの金沢智子さんとしてみたいですね、うん、あの前 の、 そのハロステで谷本亜美ちゃんとやりたいって言ってくださっていたので。なるほど、はい、一緒にやってみたいなと思います。好きって言われたら好きになっちゃうタイプみたいな。あ、それあります。あるな、かわいいそうか、私はあの、こう2人で MC をするよみたいな風になってから、はい、後輩とやる機会の方が最近は多かったので、ぜひ先輩ともやってみたいなって、はい、でそれで言うとあのキュートの鈴木愛理さんがこう憧れの存在なので、はい、鈴木愛理さんと MC とかいつかできたらいいなって思いました。はい、さあそれではここで次回のハロステの MC を私たちから発表したいと思います、はい、行きましょう。私たちが絵で、発表したいと思います。見てもらいましょうかね。はい、行きますよ。こ、横だよ、大丈夫、横だよ、はい、うん、そうだよね、はい、せーの、じゃーんちょっとね、谷本ちゃんのはね、ごめん、あのね、全然わからん。わかんないですか。わかんない、え、わかると思う逆に。はい、結構上手に描けた。あ、ほんとに、はい、あの、この目力がすごい、こういう感じで涙もろい子のイメージがあったので、この涙を。私の気づいてもらいたいなっていうポイントは、髪の毛の色と、あとこのちょっと最後にちょっと加えたこの躍動感の感じ。あー、分かった、はい、すごい声出たね、はい次回はこの2人が MC を担当してくれます。お楽しみに。それでは最後にモーニング娘。16福村瑞希のヘアアレンジ映像をご覧いただきながらお別れしたいと思います。今回の MC はモーニング娘。16の石田あゆみと椿ファクトリーの谷本亜美でした。またお会いしましょう。バイバイ。モーニング娘。16の福村瑞希です。初のヘアアレンジ登場です。あ、自分でやるのはなんですけど、ちょっと私まず初めに言っときたいんですけど、下手くそなので、真似できるところだけしてほしいなと思います。今日私がやるヘアアレンジは、あのいつもみずきはコンサートとかでやってる髪型なんですけど、こう普通にお出かけする時とか、なんだろう、ちょっと可愛い系の服とか着た時に似合う、結構ゆるふわな感じの、結構簡単にできそうな感じの髪型をご紹介したいと思います。頑張ります。みずきはやりやすいからこっち側に作るんですけど、まずつむじ分け目のちょっと左側から髪の毛を、これくらいかな、これくらい持ってきます。ここはこう綺麗に、なんて言うんですか、綺麗にこうボコボコにならないように持ってくるのがポイントです。でこれを持ってきて3つに髪の毛を分けます。これはまだ持ってきた髪の毛だけです。持ってきた髪の毛を3つに分けて、外の髪を後ろに持ってきます。手前の髪も後ろに持ってきます。
それを繰り返します。あの編み込みがわからない方は編み込みをしているハロプロメンバーのヘアアレンジを見てくださいで、そう、こうするとこれ何編みだっけ、表裏なんか編み込みが浮き出る方が美月は好きなので、浮き出てる方、裏編みかなをやります。でもコンサートとかではかっちりやるんですけど、あのなんだろう、お出かけとかの時はそんなかっちりやらなくていいと思うので、本当に少なく取ると後で巻いた時とかに可愛くなると思います。さあ今ここまで編み込みしたんですけど、この後は普通に三つ編みをします。手疲れてきた。これくらいかな。何よりもこの髪型は編み込みの練習になります。よし、でこれをゴムで留める前にちょっとこうやって出していきます。なんだろう、ゆるくね、こうやっぱりゆるい方が可愛いかなと思うので、こうやってどんどん出していきます。よし、こんなもんかな。でゴムで留めます。ゴムで留めたらもう8割型完成です。よし、この後は巻く。髪の毛を巻くですが、みずきは髪の毛が結構一本一本が薄いのですぐ巻き終わるんです。まず内巻きからの方がきっとこの髪型は可愛いんじゃないかなと思います。で今みずきはこっちの外に残ってる髪と裏に残ってる髪一緒に巻いたんですけど、そうするとあのこうやって下ろした時に何だろう、大きい巻きができるんですよ。広い、幅広い巻きができるので結構きっちり持ってくるんじゃなくて、いろんなところから持ってきて巻いてます。ミックスがいいかな、巻きは。くるくる、よし、できてないここがあった。ここ忘れちゃダメですよ。ここ忘れたら格好悪い。ここはだいたい 2,3 本に分けて巻くといいかな。ここはゴムに触れたら溶けちゃうので気をつけてギリギリで巻いてください。でも結構巻けなくて、うまくここはね、特にだからそんなと、うわ、巻いて巻き足りないなって思ったらストレートアイロンでこう跡をつけてください。こうやって、あれ下手くそかな、キュー、巻くアイロンみたいにこうやってねじればほらくるんってなります。ほぼもう完成かな。ちょっとここが気になる方はなんか逆毛とか立てると、うっすらね、うっすら逆毛とか立てるとちょっと巻きのボリュームがアップするので、まあおろしの時はなかなかやらないけど、こうちょっとだけね逆毛を立てます。完成です。結構握手会とかでやってくださる方がいてくれて、みずきちゃんの真似したんだって言ってくれる方が多かったので、ぜひこれを見て真似してほしいなと思います。なんかここのゴムが気になったらリボンとか
なんだろう、ピンとか可愛いアクセサリーをつけるとこう自分らしさも出ると思います。じゃあね、ぜひ真似してくださいね。以上、福村瑞希でした。